はい、こんにちは、HC100 です。今回も、FPV フリースタイル入門のエピソードを続けていきたいと思います。これはですね、シリーズになっているので、この動画を初めて見る方は、まずは一番最初のエピソードから見ることをお勧めします。その方が FPV フリースタイルについての理解が深まると思います。で、今回はですね、プロポの持ち方や練習方法について解説したいと思います。で、主に、持ち方と、まずシミュレーターにフックアップして、プレイするまでの流れを説明してみたいと思います。で、主にですね、これはドローン、フリースタイルに限ったことじゃないんですけど、プロポの持ち方で、こういったピンチ持ちと親指持ちと、これの中間の親指持ちをしつつ、人差し指でスティックを支える、ハイブリッドって言われる持ち方があります。で、私自身はこのハイブリッドっていう持ち方で、どの持ち方がいい悪いっていうのは特にないと思うんですけど、より細かい動きを、スティックを微妙に動かす操作がやりやすくなるのは、このハイブリッドもしくはピンチ持ちだと思います。で、親指の方が、もっとジョイスティック感覚で動かせるっていうメリットがあると思うんですけど、ちょっとこの細かい動きがですね、私自身はちょっとこれだと苦手なんですよね。できないことはないんですけど、これで飛ばすこともできるんですけど、あと、シミュレーターなどでですね、結構この持ち方、ハイブリッド持ちと親指持ちの両方を練習するんですけど、親指持ちにしたときに、こよりスティックエンドまでクイックに動かせるんで、ちょっと感覚的に自分のレーツが高めに設定されているかのような感覚になることがあります。こっちの方がパパパッと素早く動かせるんですけど、そのあたりも結局持ち方と自分の設定しているレースでいくらでも調整ができるんで、まあ、そうですね。前回のシリーズで言ったように、もし自分のパイロットを参考にするということになった場合は、そのパイロットの持ち方が親指持ちをしていて、その人のレーツを真似したのに、自分が、ピンチ持ちだったりすると、結構、その、感覚がちょっと実際のパイロット本人が思っている、操縦している感覚とちょっと違うかもしれないですね。この辺も私個人の感想なので、その辺は皆さんもいろいろ試してみてっていうか、どの方法がいいか考えてみて、試してみて、やってみてください。で、私自身はこのハイブリッド持ちでやっています。ミスタースティールと同じ感じですね。私はもうほぼ彼のやり方を真似して始めたので、でですね、で今に至ってその持ち方どうこうっていう特に不満もないですね。うまく操縦できています。で、これから実際にフライトする前に、シミュレーターっていうものを使って、このシミュレーター動向に関しても、たくさん動画があるので、日本語のコンテンツやブログもあるので、その辺はちょっと省略しますけど、ちょっとベロシドローン、フリースタイル向けの設定について、つい最近ミスタースティールが解説していたので、それに合わせてちょっと日本語のコンテンツとして、接続方法とフリースタイル向けの設定方法について、ここで紹介したいと思います。で、まずですね、双葉を使う場合は、双葉プロボを使う場合は、このトレーナーポートから USB に差し込むケーブルが、売られているので、これについてはちょっと調べて入手してください。で、これを、後ろのトレーナーポートにつなげます。で、私はすでにモデルを設定しているんですけど、そのモデル自体は、トレーナーっていうところで、動作、アクティブにし、ACT にして、正とチャンネルモード8チャンネル。これでトレーナーモードになっているので、ここからもうトレーナーから入力が、出力か、操作の出力が出ているので、これをPC に差し込めば、これで使えるようになります。で、私はちょっと Mac なので、で、今回使う、シミュレーターはベロシドローンになります。たくさん、リフトオフとベロシドローンが多分一番有名なものだと思うんですけど、はい、ベロシドローンを立ち上げるとですね、このような画面が表示されますので、
まずはですね、コントローラーというところに行くと、コントローラー画面、今もうすでに設定されてるんですけど、例えばこれをリムーブして、アサインコントローラーってやると、何かコントローラー側で、プロポ側で、スティックを動かせば、反応するようになっています。で、この通り、今、スロットルを上げるとプロペラが回って、揚をすると、揚したい方向に向く。ピッチもロールもうまくその希望する動きになっているので、このままもう使える状態になっています。で、そうでない場合にはですね、この画面の、キャリブレートっていうところからアクセス1、2、3、4それぞれの軸について、インバートしたり向きを逆さまにしたりですね、位置を合わせたりとできるようになっています。で、これ見る限りですね、このマイナス1から1のところに全部スティックエンドが合っている状態なので、特別キャリブレートやインバートもする必要がないと思います。で、これ Done を押して、これも Done を押して、次に、オプションズは、この辺は特にいじらなくてもいいと思います。ね、カメラ VTX ノイズとかもうなくてもいいと思うんですけどね。とりあえず進みましょう。シングルプレイヤーで、ミスタースティールおすすめが、このリルバスタード。ちょっとひどい名前ですけど、こいつを使って、セレクトモデルして、まず、広いカントリーサイドで、練習しましょう。で、これでセレクトシーナリーっていうここを押すと、実際にその画面に遷移します。でですね、ミスタースティール推奨の設定がですね、まずここのアドバンスドローンセットアップっていうところに行くと、ここにまず PID の設定があるので、これをこの数値に設定してください。で、ここに自分のレーツを入れて、ここで自分の好みのレーツを、導き出してください。で、これ自身私は、昔ミスタースティールが公開していたものに近いですね。それからですね、以前説明したように、フリースタイルの場合はこのスティック付近があまり変化がないように、滑らかになるように。で、スティックエンドに行くにつれて急激にこう、なんていうんですかね、スティックに対する動きが、多く反応するように、ドローンが、大きく傾くように設定をしています。で、レースの場合はですね、これがもっと直線的になります。スティックに対して、センターからエンドまで、直線的に、動かした分だけ機体が傾くっていう方が、レースの場合は操縦しやすいと思うんですけど、フリースタイルの場合はもっとダイナミックに動かしたくて、センターを細かい操作をするために緩くして端っこではダイナミックな動きができるように素早いフリップやロールができるように、きつく、傾くように設定しています。でですね、これをでこの辺の下のものは特にいじっていないです。でこれをエグジットしてでもう一つのこのクワッドセッティングっていうところで若干の、ドローンの機体のフィーリングを実機に合わせる形で 100% のここを全て105にして、リフトダウンフォースっていうのを100から115にでミスタースティールはこのプロペラサイズピッチを5050にしてるんですけど私のこの僕のやつだとこれ5050にできない5045がもう最高ピッチなんですよ。でミスタースティールは135にしてたんですけどそれだとちょっとすぐドローンが落下するような感じしたので115にしてこの辺のプロペラの組み合わせともあるのかもしれないですけど115の5045がちょっとより実機に近い感じではありましたね。でプロップウォッシュを少し下げて 30% にしてミンスロットルも1060までちょっとこれを上げたのかな。
で、クワッドウェイトが 120%。バッテリーエミュレーションはなし。バッテリーのね、電圧が硬化する感じとかは、特にシミュレーターでは必要ないので、それで OK ですね。それで、あとは、フィールドビュー、画角をフリースタイルの場合、割とちょっと広めの人が多いと思うので、それを、107ですね。で、Mac の場合、これが、コマンドとカッコ閉じカッコ開くで、動かせます。で、107にして、で、カメラアングルを25度にします。これは、ファンクションと、矢印上下で、調整できます。で、私はカメラアングル30ぐらいに常にしているので、カメラアングル30にしています。で、これで、スロットルを上げると、こう動くはずです。で、ロールも動いて、ピッチも動いて、ちょっと実機よりも動きがきついかな。もうちょっと緩めでもいいような気がするんですけど。で、その最初、シミュレーターで何練習するかってフリップとロールをこれぐらいのスティック感覚で一周するんだなっていうのを、覚えてもらって、まだドローン、始めたばっかりだよっていう人は、フリースタイルどうこうっていう前に、ちゃんとその一定のコードで、行きたいところに行けるように、じゃあこの2つのフラグの間を通っていくってなると、ちゃんとここを通れるように、コード上がりすぎないように。っていう基礎練習をまずしてもらって、それで、フリースタイルの練習をしましょう。でですね、そうですね、このロール、フリップっていうのが、スティックをこれだけ動かしたら、ドローンがこんなに動くんだっていう、こんなに動くっていうか、これだけ動くんだっていう感覚を覚えてもらってですね、陽の軸はちょっと今、ズレズレだったけど、これで、陽もこれで一周みたいなのを覚えてもらって、あとはひたすら練習をするだけですね。はい。で、そうですね。ロールやフリップをするときには、スロットル下げます。スロットル0にします。で、流れながらいきなりやると、いきなり、まっすぐ行ってる最中にいきなりスロットル下げてロールすると、結構地面スレスレになるので、その技を入れる前にちょっとだけスロットルを入れてあげて、機体を浮かせて、下にスロットルを持っていって、で、またその続行みたいな感じにやります。でね、シミュレーターやっぱり実機とは違うんで、僕はシミュレーター超下手くそです。これを繰り返しやって、そうですね、こういう感じで練習をします。で、まず何を練習するのかっていうと、やっぱりロールフリップのこの1回転の感覚を覚えていくのが一番いいと思います。これを覚えていって、それからトリックの練習をこれを組み合わせて練習してできるようになります。でですね、これが上手くなったら、ちょっとこのだだっ広い何もないところだと、あれなので、ステージを変えてですね、シングルプレイヤーで、セレクトモデルで、シティに行って、もうシティに行くともう少しフリースタイルっぽい感じができるので、このステージで自分の行きたいところ、例えばですね、このステージで自分の街を、ちょっと PC が調子悪いです。画面収録しながらやってるからちょっと CPU パワーが足りないっぽいですね。街中を自分が行きたいところに行けるぐらいまでになってから実機を、練習するといいと思います。で、ベロシドローン有料なんですけどね、実際にこのベロシドローンの20ドルを払って先に練習して外に出た方が、実機を飛ばした方が最終的には多分経済的だと思います。
すぐクラッシュしてペラ4つぐらい変えるんだったらベロシドーン最初から練習すればよかったなって思うんで。でですね、まあこういうところでもやっぱりこうロールしてフリップしてみたいなのがある程度できて、外に行って練習するともうバッチシだと思います。まずはですね、やっぱり何回も同じこと言いますけど、ロールフリップの感覚を覚えると良いと思います。そのタイミングを覚えることが重要なので。はい。で、そんな感じで、まずはロールとフリップをできるようになってください、しっかり。で、練習ですけど、どの技も全部右左を同じようにできるようにしてください。やっぱりフリースタイルやるときに自分の身に引く方の方が早くできたり簡単にできたりして、プロポのスティックを奥に動かす方、こっちですね、ロールだと、モード2のロールだと左回転するときハンド系周りにする方がやっぱり苦手とかやるのが少なかったりするんですよね。なので、陽もこっち回りと、こっち回りと、ちょっとごめんなさい、クラッシュしちゃいました。陽も時計回りの陽と、左回りの。やっぱ陽の場合は左手なんで、やっぱり引く方のこの陽がやりやすいっていう人が多いんですよね。プロポの奥の方に行くこっちの方が、やっぱり大きく動かさなきゃいけないんで、指を難しいと感じる人が多いので、苦手な方をちょっと3、4割増してやった方がいいと思います。でどっちもすぐに自然にシュッと出せるぐらいに、やっぱり思った時にできるぐらいに自然にできるように全部のスピン系を練習しましょう。で、そうですね、その両方練習するっていうところかな。はい。それらができるようになると、本格的に組み合わせたトリックの練習などができるようになると思います。面白い。久しぶりにシミュレーターやったけど、面白いですね。そんな感じで、そうですね、プロポの操縦、まず基本はあれなんですよね、やっぱりシミュレーターだと実機と感覚的な違いはあるんですけど、やっぱりこう1回転するっていうこの動きのマッスルメモリで機体がこうちょっと合ってないって時にすぐ直せる、どっちに戻したらこの逆さまの状態になった時にどうすればまた元に戻るのかみたいなのを瞬間的にこう考えなくて体が覚えるぐらいまでやっておいた方が確実にフィールドに出て実機で練習する時にクラッシュの回数が少ないんで、フリップ足りなかったってなって、こうなったらどうすればこっちになるんだみたいなのが考えずにできるようになってくるので、まあそこまで最初からシミュレーターをやり込む必要もないんですけど、絶対実機の方が楽しいんで、ある程度このロールフリップ用が、できるように。で、用をやるときは、そうですね、ちょっと上げてスロットル切って用みたいな。用スピンは、用スピンであれですね、別途、トリック解説になると思うので、ここではちょっと深く言わないので、用に関しては今はあんまり意識しなくていいかもしれないです。とりあえずロールとフリップロールとフリップだけ前と当然フリップの場合後ろもバックフリップとフロントフリップが両方気持ちよくできるようになりましょう。で次に進みましょうという感じで今日のエピソードは終わりです。